光丸です。本日は、エルヴィン・シュレディンガーの生命とは何か、こちらを紹介いたします。本書は、シュレディンガーが1943年にダブリンのトリニティカレッジで講義をもとに執筆した著作です。量子力学を創始し、原子物理学の基礎を築いたシュレディンガーが追求した生命の本質とは何なのか。そんな生物にとっての意義を究明した科学の名著です。では、それでは参りましょう。まずこの動画の全体像からお話しいたします。大きく3つありまして、はじめがシュレディンガーという人物について、次に遺伝子について、最後に生命とエントロピーについて説明していきます。では、早速参りましょう。エルヴィン・シュレディンガーはオーストリア出身の理論物理学者です。量子力学の基礎を作り、20世紀の物理学を支えた科学者でした。シュレディンガーの方程式という言葉を聞いたことのある方もいると思います。その功績が認められ、1933年にはノーベル物理学賞も受賞しています。本書では、シュレディンガーは物理学者の視点から生命について究明しようとしています。それでは、内容に入っていきましょう。本書は、生きている生物体の空間的境界の内部で起こる時間、空間的事象は、物理学と科学とによってどのように説明されるか、ということをシュレディンガーが解明しようとした、というところから始まります。要するに、有機化学などが生命の問題などに大きく貢献してきているのに対して、物理学はあまり貢献できていない、という意識がシュレディンガーにはあったようなのです。なぜ今まで物理学は生命の問題に対して、有効な手立てとならなかったのか。シュレディンガーはこの疑問に対してこう結論付けています。物理学者は単純で退屈な周期性結晶を取り扱うのに対して、生きている細胞の最も本質的な部分は非周期性結晶だからだというのです。つまり、物理と有機化学では研究する対象が異なっていて、物理学は生命について解明するのに適していないということなのです。すると、次にこのような問いにぶつかります。脳やそれに付随した器官が物理的な変化が行われるように高度に発達した思考と密接に対応するにはなぜ膨大な数の原子から成り立たねばならないのかという疑問です。答えを出す前に本文でシュレディンガーは人の思考器官と外との相互作用について説明しています。我々の思考器官と外界との間に起こる相互作用は普通それ自体がある一定度の物理的秩序性を持っていなければなりません。すなわちこの相互作用自身もまた一定の精度まで厳密な物理的法則に従わなければなりません。つまり、生命が成り立つ上で必要な相互作用には秩序性が不可欠である、と言っているのです。それに対して、物理法則は原子に関する統計に基づくものであり、近似的なものに過ぎない、とシュレディンガーは述べています。というのも、物理法則は偶然性を基礎にしていて、莫大な数の現象を近似的に見ているだけなので、一一つの現象には差があり、それぞれは注意深く吟味する必要があるのです。これを踏まえた上でこう続けています。生物、および生物が営む生物学的な意味合いを持つあらゆる過程は極めて、多くの原子からなる構造を持っていなければならない。そして、偶然的な一原子による出来事が過大な役割を演じないように保証されていなければならない。と。これは、我々の感覚器官は敏感になりすぎて、無秩序に反応することがないようにしなければならない。ということです。しかし、シュレディンガーはこの考えを一部否定しています。それは、生物の体内では少数でも規則正しい現象を支配する原子団があるということがすでに証明されていたからです。ここで一旦、議論は切り替わります。シュレディンガーは遺伝子には2つの脅威があるというのです。第一の脅威は遺伝子の永続性です。個体の目に見える外に現れる性質が何世代にもわたり大きな変化もなく再生産され、数世紀の間持続し、親から子へと伝えられる度ごとに受精卵を作る2つの細胞の核の物質構造によって運ばれるということです。これをシュレディンガーは遺伝子の永続性と言っているのです。当たり前、と思うかもしれませんが、確かに驚くべきことですよね。第二の脅威は、突然変異です。本文ではこう説明されています。
今から約40年前にオランダ人のフリースは完全に純粋種のものの子孫にさえも小さいが飛び離れた変化をしたものが極少数、例えば何万に2つとか3つとかの割合で出現するということを発見しました。飛び離れたという言葉は変化が甚だ大きいという意味ではなく、変化の起こっていないものと極少数の変化の起こったものとの中間の形のものが全くないという意味で不連続性があることを意味します。遺伝子の永続性は連続性を基礎に成り立っているのに、ごくたまに起こる突然変異は不連続性の上に成り立っているのです。さらに、遺伝子の構造が比較的少数の原子を含むに過ぎないとすると、遺伝子が奇跡に近い永続性を持っているという事実を矛盾なく説明することはできるのでしょうか。ここから、シュレディンガーは自分の領域で生命について追求し始めます。そう、量子力学です。そもそも量子力学とはどのような学問なのでしょう。本文ではこう説明されています。量子力学は、自然界に実際に存在するあらゆる種類の原子集合体を第一原理から説明する最初の理論体系と、つまり遺伝物質を分子的に説明するのに最適なのが量子力学だというのです。遺伝子を分子的に捉えて、シュレディンガーは飛躍的な変化で中間体が生じることのない突然変異をこう表現しています。我々が考えている分子のある部分にたまたま振動エネルギーの偶然の揺らぎによって配列状態の異性体的変化が起こることは十分稀な出来事であって、これが自発的に起こる突然変異であるとの解釈が成り立つように思われます。遺伝子を一つの分子と同じように捉えると自然と説明できますね。また、自然淘汰によって進化にとって有害である頻繁な突然変異を除去し、結果として安定な遺伝子が集まります。ここで物理学の法則について理解しておきましょう。はじめに説明したように、物理学の諸法則は統計的な法則です。そして、これらの法則は、物事は放っておけば自然に無秩序な状態へ変わってゆく傾向がある、ということと深い関係があります。物理学の諸法則は精密性の模範のように考えられがちですが、意外にも物質は無秩序な状態へと変わっていこうとするのですね。これは熱力学の第二法則であるエントロピーの原理に基づきます。ちなみにエントロピーとは簡単に言うと無秩序さの物理学的な量のことです。これを踏まえて生きているということの定義を考えてみましょう。本文に戻ってみましょう。生きているときは動くとか周囲の環境と物質を交換するとか等々何かすることを続けており、しかもそれは生命の持っていない一塊の物質が同じような条件の下で運動を続けるだろうと期待される期間よりもはるかに長い期間にわたって続けられるのです。生きていない一つの物質系が外界から隔離されるかまたは一様な環境の中に置かれるときには、普通はすべての運動がいろいろな種類の摩擦のために甚だ急速に病んで静止状態になり、電位差や化学ポテンシャルの差は鳴らされて一様になり、化合物を作る傾向のあるものは化合物になり、温度は熱伝導により一様になります。その挙句には、形全体が衰えきって、自力では動けない死んだ物質の塊になります。目に見える現象は何一つ起こらないある永久に続く状態に到達するわけです。要するに、自然界で進行しているあらゆることでは、進行するその部分のエントロピーが常に増大しているということです。つまり、生きている生物体は常時性の量のエントロピーを作り出しているのです。そして、死の状態を意味するエントロピー最大という状態に近づいているのです。では、どのようにして生物体は崩壊するのを免れているのでしょうか。その答えは、物を食べる、飲む、呼吸をするなどの物質代謝によってです。周囲の環境から負のエントロピーを取り入れるとも表現できますね。生きているということは負のエントロピーを絶えず取り入れることなのです。シュレディンガーの生命とは何か異常でございます。いかがでしたでしょうか。物理学者ならではの分子的な生命へのアプローチ、面白かったですね。私自身も初めてこの著作を読んだときはとても新鮮な切り口だなと衝撃を受けました。従来の生物学的、有機化学的なアプローチと異なり、明確でわかりやすい、
生きていることの定義ではないでしょうか。面白くて参考になったという方は高評価、コメント、またはチャンネル登録もよろしくお願いいたします。ありがとうございました。